い、どうも、日本中のね、バスリオの歌なんていうのが高橋です、巨大なブラックバスですね。はい、どでっくいモンスター級の巨大ブラックバス、特にあのクリアウォーターですね。はい、膨大にあるようなクリアウォーターでヒュージー、巨ヒュージーを取り切る方法がついにですね、わかりました。結局データなんですよね、データ分析。自分はあのクリアウォータークリアウォーターは結構好きで、なんでかっていうと水が綺麗で、なんか心が透明でめちゃめちゃクリアウォーターで綺麗でいいねっていうところで、クリアウォーターのポイントは好きなんですよね。ただ一つだけ言うと、クリアウォーターで巨大ヒュージー取る、巨大ブラックバス取るっていうの全然釣れない、びっくりするほど。で、今回攻略法をね、ついに編み出したんで、まあ、皆さんも、あ、そうだよね、巨大ヒュージーは、ブラックバスね、巨大ブラックバス全然釣れないよねって、っていう時に、どういう風にやって釣り切るか。これはね、例えば、まあ、自分の好きなこのスピンバイティング調法の場合、どうやって釣り切るか。僕ね、南湖に行ってね、ボートに乗ってね、ちまちまやるとね、40、50結構釣れちゃうんですよね、南湖行くと。南湖で濁ったところのね、このね、あの、ウィードの辺、ジャンって一日中投げたら一匹40、50釣れちゃうんですよね。ただね、このクリーンウォーターの巨バスっていうのが全然釣れないの。びっくりするぐらい。普通にこういうワームを投げて、ね、ちまちまやってると、ワーム投げてちまちまやってると、全然釣れない、巨バスが。で、分かってるのはね、巨バスが見えてるんですよ。あ、巨大バスがいるよねって。いつも見るんだよね。釣り行くたびに、クリーンウォーターの巨バスを結構見るんだけど、いるんだけど見切られて釣れないっていうことが、いつものパターン。で、釣れない。で、小バスだけちょろっと釣って、ああ、小バスだーって感じで終わってしまうっていう。そこをね、攻略する必殺の攻略法がね、YouTube 動画をね、もう昨日から12時間ぐらいかな、10時間以上見倒して出ました、答えが。これで釣れる、巨大なやつが。クリーンウォーターのめちゃめちゃ見切るハイプレッシャーフィールドの巨大バスを釣り切る秘密のテクニック。まあ、例えばこれを使った場合ね、スピンベイトを使った場合、もうね、正直見切るんだよね、本当に。見切られて釣れないっていう。あっていう、見切られる。なので、もう釣り方言うよ。釣り方は、まず、巨大ブラックバスがいるポイントを探し出す。そこまではできるのよ。あ、いるなと。あ、巨バスがいるなと。一日、クリアウォーター界隈、おかっぱりずっと歩いてると、巨バスを、おいるな、巨バスがいるなっていうことに出会う。必ずの。まあ、一日歩けばね、何匹か見る。そのチャンス。そこで、まずこれをね、投げる。グイーン投げて、この巨バスのところを、まず、はじめにここのトップウォーターで釣り切ればいい。投げて、全力で巻いてくるわけ。ビューン投げて、シャッ。で、もう一回巻いてくるわけ。投げて、シャッって。見切らせない。スピードで。で、ここで2回今ね、ピャッピャッってこれが行った。で、巨バスは今そこでスイッチ軽く入ってるわけ。何かいるな。ただ、ゆっくり巻いてないから、見切られてない。超クリアウォーターだから。で、3回目に投げた時に、ピャッと来た時に、ふっとちょっとスローダウンする。その瞬間、ドーン！これで簡単に釣れます。はい。なんかワームでちまちまやって、釣れることもあるんだけど、釣りづらいっていうか見切られるんですよね。びっくりするぐらいに。めちゃめちゃ頭いいですから。まあ、ただの机上の理論じゃないかっていうね、声も聞こえてきそうなんですけど、自分大好きです。机上の、空上の理論。空想が。ただ僕は前ね、もう60クラスっていうか68センチ。68から70センチぐらいあったんじゃないかって言われてる幻の巨大ブラックバス。その時のバイトが、まさにそれだったんですよね。あ、投げて、まず、全力で、手がちぎれるぐらい、投げて、シャーって、
で着水と同時にもうこれを全力で投げて沖まで、着水と同時にも全力で巻いてくると。そうするとこうスピンベイトの場合はトップウォーターのように走ってくるの。パシャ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 って言って、バサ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 っつってトップウォーターのようにガーって波を引いてくるわけさーっと。それで1回通して2回通して3回目にガーッと来て、ちょっと止めた瞬間にズーン来た。っていうことはトップで釣ればいい、クリアウォーターは。うん、もうねラインを見切っちゃうから奴らは、正直。うん、本物のヒュージュはねラインを見切ってくるから、見切らせない釣り、これでいけば多分取れるような気がしてんだ今。ああ、そんな気がしてんのよ。多分これで釣っちゃうんじゃないかな俺近々。ああ、だからスピードピャッでスイッチを入れといたところにピャッと来た時にちょっとスピード落とした瞬間だよね。ああ、エビもパッチ。この瞬間ね、ヒュージが出てくるような気がした。ああ、まあまあね。多分これ間違いないよ。当たってると思う。うん。だってね、何個行ったら絶対40アップ釣れるから俺。ほぼ。何個行った瞬間大体どうだろう。7割か8割ぐらいの確率で40アップ50ぐらい釣っちゃってるから。で、すごいクリアウォーターの北湖の、琵琶湖の最北とか行ってクリアウォーター行くと、コバスしか釣れないの。決まったように。だから多分ね、見切られてんだからクリアウォーターすぎて、ラインが。うん。そこだからスピードで騙してあげて、ダーンっていう。ちょっとこれをね、近いうちにだから約束します、皆さんとね。うん。65センチ以上。ちょっとこれ大げさかな。まあ、45センチ、いや、50センチ以上。をね、取ってこようと思う。本気で。これ取れると思うんだよね。YouTube 動画ばっか見てるとね、釣れる気がしてくんだよ。うん、ボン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 出てるから。釣れてるシーンしか見てないから。なんか釣れるような気がしてくんだよね。実際厳しいですよ。投げ倒して、一日投げ倒して無反応ってのは当たり前なんで。うん。コバス、こんなね、20センチとか釣れるよ。たまに。だけど、でかいのね。クリアウォーターで。これもいいんじゃねえかな。これスピンベイト、俺のお気に入りなんだけど、ハスゴップ。これ、このパープルカラー。これね、これで、ここで、さあ、さあと引いてきて、こう、投げて、さあ、さあと引いて、3回目で、さあ、さあって、ダーン!ヒュージが来る気がするんだよな、これ。これも投げよう。もう何投げても釣れる気がしないんだよね、あのクリアウォーターのデカバスって。そのくせよく見るんだよ。ああ、いるな、でかいのがいるな、だけど投げても釣れないって。見切られてんだよ。ようやく気づいたわ、まあ。ようやく。ちょっとルアー見ていこうか。これも釣れそうだよね。うん、これ、前四国の野池でやったら、あんまりこれで反応悪かって、1時間ぐらい投げて反応釣れないなぁと思って、で投げるのをそれ以来やめちゃったんだけど、これ1年ぐらい前に買って開封です。これでも釣れそうだよね、うん、ほら使い方が悪かったんだ俺の、うん、これはギルパターンだねこれ。これギルパターン、これもちょっと使い方がまずい。なんかギルのいるところにファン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 って、これ絶対釣れるのこれ。小ぶりだし。これ絶対釣れるわ。ただ、釣れる釣れないはね、ポイントと使い方なんで、小バスを釣るっていうのはデカバスのみに今絞ってやってるんで、ちょっとね、これも使ってやっていこうかなと思う。うん。これ釣れるよ、これ。釣れずにちょっとルアー見とく、いろいろ。まあ、道具バザーなんでね、道具いっぱい持ってても全然釣れないんでね。お、ワンテン R。お、いいんじゃない?お、これもなんかでかいの釣れそうだね。もう釣れたら45センチ。ワンテン R メガバス 1.7 メートル。これ、このカラーね、結構好きなんですよ。秋ゼミのカラー、うん。こういう色を、茶色っぽいやつ、こういうの秋ゼミって言います、こういうのね。秋ゼミカラー。これも結構ヒュージが
出るんじゃねえかな。あーこれ出るわ、ヒュージこれまあ投げなきゃ、釣り行かなきゃ釣れないからね。机上の理論、空上の机の上では何でも言えるわ、みんな言いたいこと。いやちょっとこれ向こう入れようかな。整理しよう。ここはね、全く使ってないルアーがいろいろ入ってる。まあ家でこう整理する用のね、全然投げないって、釣り行ってないんだよな、ほとんど、こんな感じ。いいね。ちょっとルアー見ていこうか。これ全部反射これ。いかにしろ。中古も結構多いね。中古の古いルアーいろいろある。あ、これも釣れそうだな、これ。これピカピカの。ピカピカの結構釣れる気がするね。これもよく釣れるって聞くけどね、投げないんだよね。先入観って怖いよね。これすごいよく釣れるらしいんですよ、データ的に。これね、バードみたいな。なんだけど、パッと見なんかこれ釣れるのみたいな感じで、まず持ってるけどあんま投げない、みたいな。多分これ投げ通したら、タイミングさえ合えば入れ食いになっちゃう。めちゃめちゃ釣れるらしい、これね。これは何だろうな。ちょっと中古で買ってパッケージ破いてドーン入れちゃったんで、これ中古屋さんで買ったんですよ。この辺。結構古いアメリカンルアーみたいな。ラパラかなこれ。なんだこれ。なんで書いてあるこれ。ダウズビード違うな。何これ。ラパラか。ラパラだな。あ、これも釣れるな。バズジェット。結構俺この、クリアウォーターでこれ効くかもしれないね。本当に。これをもう投げて全力で巻いてくんだよ。ぐわーって朝から晩まで。朝、明るくなって5時45分から、まあ、最近のね、この時間だとね、朝方、何時 ?5 時ぐらいから明るくなってくるから、5時15分ぐらいからぐわーこれ、おかっぱりで、夕方、薄暗くなるまで、夜の6時半ぐらいまで、12時間これをぐわー通し続けて、絶対釣れるこれ。それがやれればね、途中で諦めちゃうんだよね。5時間投げて反応がないともう釣れる気がしないで吐き気もしちゃって、一生懸命死ぬ気で5時間投げ続けてね、無反応みたいな、それよくありがちなパターンなんだけど、5時間で諦めるから多分釣れないんだよ。ああ、だからあらゆるポイントをこれをトップでぐわーもう通してきて、ぐわー通して止めて通して止めて、これを朝の5時15分から12時間投げ続ければ多分出るんだよ。ああ、これを表層でね、見切らせないように。わーって早いタイミングで。さあ、で、時にはゆっくり。これ、エビもパッチの上をやればね、これ。入り食いになると思う、これ。で、これ宝の道具の持ち腐れっつってね。買ってはいいけど、全然投げないみたいな。これは生酢用か。買ったはいいけど、これコレクションになっちゃう。使えって話なんでね。で、これとかね。1年ぐらい前にこれ買ったんかな。こういうのがいいみたいなね。これ結構 YouTube のパワーってすごいよね。なんかこういうのでパタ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 みたいな、ドーンみたいな、釣れてるとこ見て YouTube で、これは釣れるみたいな。ね。YouTube 動画でパタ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 、雨降りパタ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 、ドーンで出て、あ、これは絶対釣れるとか言ってその場で買っちゃうんだよね。クリッククリックで。Amazon とかいろんなとこ楽天でクリッククリックしちゃうんだよ。ほんで買ってみたらいいけども、結局持っていかないみたいなね。宝の持ち腐れ。パタパタパタ。これでただ、このパタパタパタはね、琵琶湖だと結構これ本当にこれを朝から晩まで投げ倒す兆候、釣れるんだと思うよ。諦めなければ。タイミングといろんなものが壺に入ればね、こういうもの。パタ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 って。パタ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 って。釣れる。ちなみにこのタックルボックス自体ね、中古で買ったんですよ。このタックルボックスね。だから、これをタックルビリーで買ったんですけど、これを売りに行った人見てる？このタックルボックスを売りに行った人見てないかな？この動画。公開されてますよ、あなたのタックルボックス。これ、誰かわかんないけど。どこの誰かわかんないけど。売られてたっていうね。
安く。こんな風になってます。ちょっと改造系の。ね。はい。ということで、今回巨大ブラックバスを釣るクリアウォーターでヒュージ。巨大ヒュージを釣り切る秘密のテクニック。これは多分結構、正しいんじゃないかな。YouTube 動画はもうかなり長時間見てね。出た結論。見切られてるから釣れないんだっていう。クリアウォーターでは。見切らせなきゃ多分釣れるんだよ。ってことはスピードでちょっとね、勝負していこうかなと。これで多分今年出ると思うよ、マジで。キターンって。ドーンって。クリアウォーターでの55以上が多分出ると思う。間違いなく出る。